皆さんこんばんは。1月12日金曜日、第2151回 AI テレビ奥江戸ナビゲーターの AI アナウンサーの南です。それでは早速本日の出演者をご紹介いたします。ゲストは五輪アナリストの春日良一さんと尚美学園大学教授の佐野信介さん、そしてアンカーはノーボーダースポーツ編集長主筆の玉木正之さんです。玉木さん、皆さんよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日、は今年奥江戸のスポーツの第1回放送です。佐野さん、春日さん、よろしくお願いします。というか、一応明けましておめでとうございますというので、こういうものも出してないと思いますが、春日さんは似合いますね、和服が。大島がもうぴったりですね。ありがとうございます。今年は和服でやりましょう。あ、いいですね。この番組が始まる前に、佐野さんと春日さんでちょっと盛り上がっていたのが、佐野さんは能をやっておられるという、歌いの方をやっておられるというので、和服は着慣れているということですね。いやいや、しかし春日さん本当に似合ってますよ。似合ってますよね。ありがとうございます。佐野さんに初めて褒められた気がします。完全に映ってる。まあ、今AI アナウンサーなるものが出てきたんですが、今日出演予定だった女子アナウンサーの方がインフルエンザになっちゃいまして、それでAI アナウンサーっていうのはインフルエンザにかかりませんから、急遽代役をして務めてもらってますということです。それに今年はパリオリンピックがあって、オリンピックイヤーですので、ご両人、佐野さんもそれから春日さんも出番が多くなると思いますので、一つよろしくお願いしますが、一言ずつ聞いておきましょうか。佐野さん、オリンピック非常にウクライナ情勢とか、イスラエルとガザの問題とかで問題になってますけれども、どのように捉えられてますか、今年は。やっぱり転換期に来てますよね。そういう意味ではどうなるかは、正直言って形がどうなっていくのかわからない部分ってやっぱあると思うんですよ。開会式がセーヌ川を、選手団が船で入場行進するというやり方が、そうテムズ川をね、セーヌ川ね、あ、ごめんなさい、テムズ川でロンドンだ。セーヌ川を6キロぐらい船で行進、だから それが本当にできるんだろうかという。そうですね、できればいいと思う、できれば素晴らしい、ね、演出なになると思うんですけれども、はいはい、さてそれが本当に安全にできるのかという問題ってのはやっぱり、いろいろまだまだ波乱がいろいろあると思うんですね。そうですね、それ気になりますね。それは気になりますね。閉会式も実はオープンスペース、野外でやる予定だったのが、やっぱりスタジアムに変わったと、閉会式だけはっていうのも情報として入ってますけれども、やっぱり心配ですね。春日さん、春日さんは今年のパリオリンピックどのように見ておられますか。はい、IOC の方もこのパリがなんか今までにない画期的なものっていう言い方で、はい、マッハさんとかも言ってまして、いろんな意味で、新しいオリンピックを見せるよっていう、そういうことがあるじゃないですか。で、その私の視点としては、やっぱり今ガザがあったり、ウクライナの戦争がありますから、オリンピック休戦という、古代ギリシャのオリンピズムに立ち戻ってね、オリンピックがそういう本当のオリンピック休戦が実現できる場なのかどうか、そのために何をしていったらいいのかということで、注目したいと思っています。なるほどね。そういうことで、後半思いっきりオリンピックのことを3人で話し合いたいと思いますので、よろしくお願いします。前半では最近のニュース、さてどんなものが出てくるか、それもまた面白いものが出てくるはずですので、よろしくお願いします。今年もよろしく。それでは浜松町 AI スタジオノーボーダーから生放送でお届けします。事実を知るための AI テレビ奥江戸スタートです。それでは特集、パリ五輪イヤーでオリンピックの危機と可能性を探るです。
玉木さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ということで、今年はオリンピックイヤーなんですけれども、 IOC は今年のパリ、そして4年後のロサンゼルス、そのまた4年後のブリスベンですか、というところまでもう決めてしまって、オリンピックは何が何でもあるよということを決めました。で、つい最近あのホームページにもよく出ていただいている山本厚久さんも書かれている東京オリンピックはどう見られたかという、なかなか面白い本です。まだ私半分しか読んでないんですけれども、すごく面白い本で、山本厚久さんが IOC をものすごく批判されてます。祝賀資本主義というふうに普通呼ばれてますが、うん、よく見るとこれは植民地資本主義であると、自分では何もしないで、開催国の税金を全部使ってスポーツをやらせて、利益は自分たちが持っていってるということをかなり厳しく書いておられますけれども、そういった中で今年パリオリンピックは3度目の開催を迎えて、おまけにオリンピックムーブメントを始めたのはクーベルタンはフランス人なんですね。このパリに、まあ、故郷に帰るということなんですが、さて春日さん、このパリオリンピックどのように捉えられていますか。国際情勢としてはウクライナ戦争もある、うん、イスラエルの問題もあるというところで、はい、果たしてその平和を実践できるのかどうかってことはあると思うんですが、そうですね。だから、はい、まあ、その今いろんな批判が IOC にあったとか、はいはい、まあ、あのコロナ禍で東京オリンピックはできましたけれども、その時いろんな問題がありましたけれども、はい、あの要するにそのやっぱり原点ということですよね。原点回帰というか、はい、あのまあ、古きを訪ねて新しいを知るというか、やっぱりその本当にオリンピックって何のためにあるのっていうところを、はい、やっぱりあの考える時期、考えなきゃいけないのに差し迫られておりまして、はいはい、しかもあの2022年の北京オリンピックの時には、いわゆるそのオリンピックの、まあ、根幹だと私は思うんですけど、休戦思想というか、その、はい、オリンピックの期間だけはあのどんな戦争があっても武器を置いて、はい、スポーツで集まるっていうその考え方があって、それがオリンピック休戦という形になってるわけですが、はい、それをロシアは破ってあのウクライナへ侵攻したと、はい、いうことがありますから、そのことを それが傷つけられているって現実に対して、やっぱり、うん、あのそれを主催している IOC がですね、まあ、必死になってですね、本当にオリンピック休戦が実現できるかどうかっていうことを、この、まあ、まさにパリオリンピックで見せることが、本当にオリンピックがこれから続いていけるかどうかっていう、うん、あの瀬戸際だと私は思うんですね。はい、ただそこのところの意識が果たして今あるかどうかっていうところで、まあ、今すごくあの IOC はポジティブにですね、パリのオリンピックはもう今までと違う、あの本当に発展したですね、最もインクルーシブなオリンピックで、最も若いオリンピックで、最も都市的なオリンピックで、最もサステナブルのオリンピックだっていうことを言って、うん、まあ、実際にあの男女平等になってですね、あの種目数も完璧にですね一致するわけですよね、うん、あの男女が同じ参加数になったりとか、まあ、そういろんな SDGs に関わるようなことが全部こう実現できてきて、はい、CO2 の削減についてもあのロスとかの 50% になってるとか、うん、そういうあのいわゆる、クライメートポジティブにも ちゃんと対応していくオリンピックを作っていけるんだよって見せるっていう、まあ、そういう、うん、あのいわゆるあの、まあ、その進んでいく進化していくっていうところを見せてる、うん、でもちょっと原点に帰ってください。そこで本当に何のためのオリンピックなんですか、うん、平和のためのオリンピックなんですよね本当は、うん、あ、フリーズしちゃったかな春日さん。え、春日さんちょっとフリーズしたから今フリーズしました。あ、あの原点としては要するに平和運動として始まったということですよね、うん、そうです。そこに原点として戻るというのは確かに意見なんですけど、私実は関西のテレビにもう5年コロナ前東京オリンピックが一体どうなるかっていうのに出た時に、もう東京オリンピックだったら原点にオリンピックの原点に戻って、みんなが集まってそこで平和についての話をしたらいいじゃないかということを喋ったんですよ。
したらそこまで行って委員会という番組でしたけども、周りにいたタレントさんとか文化人の人たちがみんなからバッシングを受けまして、そんなの全然面白くない平和運動なんて、要するにここでスポーツやらなきゃ面白くないと言われちゃったんですよ。これはもう仕方ないな、オリンピックっていうのはもうそういうスポーツのお祭りになっちゃったんだなと思ったんですけども、これ、うん、これを変えることはできるんですかね、春日さん。私はその、なんていうんだろう、その平和を作るとか、はい、平和を構築するっていうことを、その選手自身がね、その大義名分として言ってやるっていうことではなく、うん、つまり、うん、彼らがその自分の、愛したスポーツにおいてですね、自分を極めながら、はい、その中で頂点を目指す中で、そのスポーツが持っている人と人とを結ぶ力とか、うん、そういうものを全部こう表す場としてのオリンピックがあると、うん、そのことが大事で、そこで平和とは何かとか考えるとか、うん、なんかその彼らが表現することの中でそれが武器を捨ててできてるっていう状態、うん、それが平和を作る礎になるよっていうことなんじゃないかなと思うんですよ。だから例えばさっきから出る大谷翔平選手、はいはい、多分素晴らしいですよね。誰でもが認める選手で、それはもう日本人も認めるし、でもアメリカの本場の人自身が自分たちの代表としても認めてるじゃないですか、はい、その中でそのもう日米っていうか、まあその国境を越えたその賞賛が得られて、それがもうそれ自身がその世界平和に結びついてる気がするんです。でも大谷選手は、その大谷さんはその平和を自分が作ろうとか、うん、平和のために僕が野球やってんだっていうわけではないんですよね。だから一生懸命その野球っていうものを純粋に突き詰める中でそういうものを表現してくれてて、それに我々は感動して、その彼のパーソナリティも含めて称賛していくって、そういう場面がそのオリンピックにはいろいろ散りばめられていて、それぞれの競技それぞれの選手で表現できていくんじゃないか。でそれをサポートしていく世の中になったら、平和構築ができていくんじゃないかっていう考え方なんですけどね。なるほど。だからそういうふうに捉えてほしかったですね。なるほど。で、そういうふうにして捉えたいなとは思うんですけども、だったらそこでスポーツの方に走ってしまうと思うんですけれども、佐野さんどうですか、アイバーの春日さんのご意見、お気になって。まあ、その原点に戻れというかね、はい、その原点もう一回考えるということだと思うんですね。はいはい、で、うん、ところが IOC はそれをしていない。うん、で、実は今年は、クーベルタンがオリンピック復興を提唱して130年目です。はい、そして IOC 創設130年なんです。はい、本来ならばパリでオリンピックコングレスを開かなければいけない、うん、そしてそこでオリンピックの今はどういうことになってるんだ、うん、で原点とオリンピックはどうなっているんだというところをきちんと話し合わなきゃいけない、うん、なるほど。そういう場にしなければいけなかったんですけど、うんうんうん、コングレスのこの字もない、うん、コングレスがあったのは2009年のコペンハーゲンからです。コペンハーゲン終わってます、はいはい、あれ8年に1回ぐらいのペースでやろうというふうにしてたのがもうこんな状態なんですよね。ああ、そうか。そう、コペンハーゲンの時というのは日本が、オリンピック招致、日本がというか東京がですね、うん、していて、これリオデジャネイロに負けた時のことですかね。いやいや、それは IOC 総会、 IOC じゃなくて総会ではなくて、その IOC 総会ではなくて、オリンピックコングレスのことです。会議ということですね。はいはい、これはいわゆるすべての、いわゆる、まあ、NOC だとか、うん、IF だとかっていうのが全部集まってくる会議なんです。だから、一番有名なのが、1994年のパリのコングレスで、その時に環境問題をオリンピックの柱として入れたわけですね。はい、なるほど。はいはい、だから、そういうことを考えたら、今年、まさにパリで、はい、オリンピック復興っていうのは、ま、パリのソルボンヌでやったわけです、うん、はいはい、一番最初ですね、まあではい、まあ、クーベルタンの提唱したことをじゃあ全員が理解して OK したのかっていうとそれは違いますけどね、はいはいはい、ほとんど理解してなかった。やっぱり彼らがやってたのは世界大運動会のつもりだ、はい、だからそういう意味では原点的には世界大運動会で、それはそれで変わってないんですなるほど、皮肉な言い方をする、なるほど、うん、だから
それをもう一回きちっとやらないと、今オリンピックってなんだというふうに言われてるわけです、世界中に。はい、そうですね。だからそこのところをやるかやらんかっていうのは実は大変大きな問題で。皆様ありがとうございました。事実を知るための AI テレビオプエド、次回の放送は1月15日月曜日に浜松町 AI スタジオノーボーダーよりお送りいたします。本日の放送、最後までご視聴コメントいただいた皆様ありがとうございました。それではまた次回お会いしましょう。お元気でお過ごしください。